パランガは、リトアニア西部の都市。バルト海に面し、全長18キロメートルの砂浜と美しい砂丘から、夏は、リゾート地として賑わう。パランガとは、正式には、都市自治体の名で、付近の主弁トい、ネミルセタ、ブティンゲなどの村落もパランガ市の一部とみなされている。パランガには、伝説がある。街の丘のふもとに、異教徒の礼拝堂があり、 そこにビルーテという美しい二層がいた。その噂を聞きつけたリトアニア大公国のケース・トゥティスが、この地へやってきて、彼女と結婚しようとした。そのことについて、当時の年代記に次のような記述がある。彼女は、一生処女でいることを神に誓っていると答え、求婚を拒否した。するとケース・トゥティスは彼女を連れ去り、 首都のトラカイで親族と豪華な結婚式を開いた後にケース・トゥティスは暗殺され、ビルーテはパランガに帰還し、死ぬまで神に仕えた。彼女の遺体は丘に埋められ、それがビルーテの丘の言われになった。シュベントイからそう遠くない、この地では約5000年前の野営地が発見されており、古くから人々が住んでいたことが伺える。 10世紀から11世紀になると、クルシュー人の入植地になり、さらに琥珀の道に面していたため交易が活発に行われ同業組合が盛んに結成された。町の名が初めて文献に登場するのは1161年のことで、デンマーク王バルデマー1世が陸軍を引き連れて、この地に上陸し、クルシュー人の城を攻略したとの記述がある。 13世紀から15世紀には、南から、ドイツ騎士団が、北からは、リボニア大剣騎士団が攻め込んでくるようになるが、住民らが撃退し、結局両騎士団は、クライペダから、シュベントイにかけてのリトアニア沿岸部を、制圧できなかった。しかし、1422年のメルの条約によって、クライペダは、ドイツの支配下に、パランガとシュベントイは、リトアニアに帰属した。 この二都市は徐々に港町として発展し、ますます大きな交易の拠点になっていった。1685年には、イギリス商人がシュベントイに事業所を設けた。大北方戦争の1701年に、スウェーデン陸軍はパランガ市街とシュベントイ港を破壊し、シュベントイ港に至っては入り口を岩で封鎖した。パランガは1824年に、 ミハウ・ティズキエビクズの手に渡った。孫のユゼフは、不当を造成し、人やリエパーや近郊のレンガを輸送する船が、発着しやすいようにした。19世紀初頭になると、町は、リゾート地になり、不当も、散策やレクリエーションの場として、賑わうようになった。ユゼフの息子、フェリクスは1897年に、ネオルネッサンス様式のティズキエビクズ宮殿を建設した。 周辺の広大な庭園は、フランス人造園家のエドゥアール・アンドレが1897年から10年間に渡り設計した。その宮殿は、コンサート会場としても使われるようになった。フェリクスの親友や同僚の中には、交渉人のヨナス・ケントラもいた。1864年に、第二回反ロシア放棄が鎮圧され、ラテン文字の出版物が禁止されると、 パランガは、マルチオナス・ユルガイティス・牧師、医師のリューダス・バイネーキス、交渉人のヨナス・ケントラらの働きで西側から密輸される出版物の受け取り口になった。1901年に、バイネーキスは、他の25人と共に、帝政当局によって、シベリアに送られた。その後に、ケントラは、当局の許可を得て、アメリカ・パータージュというリトアニア語のコメディ部隊の、 公演を行った。1960年、ティズキエビクズ宮殿の庭園は、植物園に改装され、現在は、リトアニア初代大統領のアンターナススメトナが植えた、菓子などおよそ200種類の樹木が栽培されている。また、宮殿の建物は、パランガ古白博物館になり、古博のジュエリーや、骨董品を幅広く展示している。夏は夜になると宮殿内で、公共コンサートや、 音楽祭などのイベントが模様される。シュベントイ川とラゼ川の河口にある、リゾート地である。そのうち、ラゼ川は昔は、パランガ川と呼ばれ、それが、地名の由来になった。パランガ都市自治体は、南は、ネミルセタから、北は、ラトビア国境まで 24km を管轄しており、ネミルセタ、バーナグーペ、国議主会、万氏主会、 シュベントイの合漁村からなる。クライペダ一帯がドイツ領だった頃、ネミルセタは東プロイセンサイ北端の村だった。市内に鉄道は通っていない。国内で3番目に大きいパランガ国際空港があり、スカンジナビア半島とドイツに乗り継ぎ便が就航している。空港はパランガとシュベントイの中間に位置し、夏はリゾート地として賑わうため便数も多くなる。 夏、パランガには海を目当てに多くの観光客が飛来する。ハイシーズンには市内のバサナビチュス通りが歩行者天国になり、数十軒のレストラン、バー、乗り物などの娯楽が揃って繁華街としてにぎわう。また、19世紀半ばに開業し、現在でも営業をしている中では国内で最古の薬局がある。街には地元ラジオ局、FM、パランガがある。 ありがとうございます。